先月28日、緑区の横断歩道で、乗用車が6歳の女の子が連れていたポメラニアンをはねて走り去り、死んだ犬の飼い主らが情報提供を求めていました。警察が乗用車の運転手とみられる高齢の男性を特定したことを受け、女の子の母親で飼い主の女性が先ほど取材に応じ、やりきれない思いを語りました。捕まってもこの心の中で解決っていうふうにはならないです。昨日も朝日に会いたい、ロボットになってもいいから会いたいとか言ってました。いや、とにかく十分気をつけてもらいたいです。警察の任意の調べに対し男性は悪いと思っているなどと話しているということで、警察は事故を申告しなかった道交法違反の疑いで調べを進め、近く書類送検する方針です。